Welcome to the world of Chichibu Ben. Chichibu が大好きなデニース・シュリクベルノです。今日も Chichibu Ben を勉強していきたいと思います。今回紹介するのはソラッペ。あのな、炭焼きのゴンさんが山で狼見たっつったよ。ソッペだよ。ゴンさんがソラッペって言うんだから。まったくな。ソラッペ、ウソッペ、ショッペなんて味の話でもしているんでしょうか。炭焼きのゴンさんが山で狼見たっつったよ。ウソッペだよ。ゴンさんがソラッペって言うんだから。まったくな。嘘ばっかりということを秩父弁で言うと嘘べということになり、それを強めると嘘っぺということになります。ところで嘘というのは虚しい中身のない言葉ですから空ごとと一般に言いますが、これを嘘っぺ風に言うと空っぺになるわけです。なるほど、ソラッペは嘘という意味だったんですね。秩父弁は昔の言葉が残っているということなんですね。あちゃ、さよなら。